はい、皆さんこんにちは、ジョーマジックです。本日はですね、11月の15日でございますね、金曜日です。はい、今からですね、東京ディズニーランドに行きたいと思ってるんですけれども、本日ですね、あのジョマジが以前ですね、11月の混雑予想の時に行ったんですが、東京ディズニーシーがですね、夜間の特別営業となっております。まあ、いわゆる貸し切りですね、貸し切り営業ということで、一般のゲストはですね、18時半までしか東京ディズニーシーに入れないんですね。本日のね、まあ、ジョマジの予想的にはね、まあ、東京ディズニーショーは結構空いてるんじゃないかということで、まあ、お昼にね、あのアプリで見ましたけれども、やっぱりね、普通に空いてましたよね。そして逆にですね、東京ディズニーランドがその分混むんですよ。しかも一番混むのがね、なんと18時からということでね、まあ、なぜかっていうと、もう18時半でね、ディズニーシーが終了ということは、アフターシックスパスポートがないんですよ、東京ディズニーシー今日。なのでその分ですね、ディズニーシーに行けなかった方がディズニーランドにダーってね、流れ込むということで、ディズニーランドとね、ディズニーシーのもう2倍のですね、アフターシックスパスポートの方がね、もう今からランドに行くわけですよ。なのでね、もう18時以降のランドがね、まためちゃくちゃ混みますから、早速ですね、今から東京ディズニーランドに行きたいと思います。ちなみにね、ちょうど今ですね、18時半ということで、東京ディズニーシーがね、今閉園したばっかりでございますからね、もう今ね、舞浜駅の目の前なんですけれども、もうディズニーランドに向かう方ばっかりですから、いや今からがね、もうめちゃくちゃ混みますからね、早速ランド行きましょう。前浜駅でもアナウンスしてます。18時半で終了ですよと。逆にランドは22時までやってますよっていうアナウンスですね。はい、前浜駅でずっとループしてやってます。はい、今ね19時でございます。アフターシックスパスポートが入り始めてもう1時間経ちましたけれども、ご覧の通りですね、やっぱりディズニーシーの分もこちら来てますので、持ち物検査がもうめちゃくちゃ並んでます。向こうもすごいですね、向こう。いや、これだけね、やっぱりね、混むんですよ、ディズニーシーがね、入れないってなると。向こう側もかなりの混み具合ですね。あっちはあれですね、アフターシックスパスポートのチケット買う方の列ですね、これは。はい、すごい行列ですね。もう朝みたいですよ、普通に。朝のチケット販売みたいな状態になってますけれども、これ今19時ですからね。これ全員アフロクですよ。やっぱね、これだけ混むんですよね、やっぱりね。ディズニーシーのアフロクがないだけで。ここは特にすごいですね。これはあの自販機ですね。そしてまだまだ向こうからね、続々と人が来ますね。いやー、もっと増えると思いますよ、この後は。すごい列ですね、長い列になっちゃってます。本当に朝市みたいな感じですね。もうまだまだ続々とね、あちらの舞浜駅方面からいっぱい来てます、人が。で、どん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 ね、この持ち券の列もね、長くなってきました。明日がね、土曜日ですから、まだまだこっから来ますよ。はい。なので、金曜日にね、あんまり貸し切りは良くなかったんじゃないかなって、ジョマジは正直思いますけどね。はい、もうすごい人です、ここ。もうちょっとね、軽いパニック状態になってますね、あちらのパスポート売り場も。はい、やっと入れましたよ。持ち券にね、約10分ほどかかりました。いや、すごい行列でしたね。やっぱりね、あの、並んでる方の声聞いてるとね、あの、ディズニーシーから流れてきた方が多いようですね。むしろね、やっぱ貸し切りっていうの知らない方ばっかりだったので、ちょっとかわいそうな感じもしますね。そして、今からもうどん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 中入ってますので、もういきなりここがね、すごい大混雑してます。超混んでますね。いや、これはアトラクションもすごいことになってそうです。はい、ワールドバザールも激混みです。平日とは思えないですね。明日が土曜なので、これから入る方もたくさんいそうです。ちょっとワールドバザールがプチパニックですね。
すごい人です。はい、ただいま7時12分ですね。モンスターズインクライトアンドゴーシーク、なんと70分待ちです。しかもあと20分でイーパレが始まるのにですよ。でこの7時10分なのにまだあれだけねチケット買ってる方がいるんですからね、まだまだここからたくさん入ってきます。ちなみにね、今パスポート買ってる方はねほぼほぼ9割方がディズニーシーに行った方なんでしょうね。きっとディズニーシーに行ったけど残念ながら入れなかったからランドに来たっていう感じですね。はい、まあ、ディズニーランドにねもともとアフロックで入る方はもうとっくの前にね6時の段階で入ってると思いますので、今並んでる方々はねおそらくはもうディズニーシーに行ったけど残念ながらやってなくてねこっちに来ちゃったっていう方ですよね。はい、ということで、まあ、イーパレがね今から始まりますから、終わったらねさらに15分ぐらい増えると思いますので、まあ、おそらく100分近くね行くんではないでしょうかこの後。はい、19時14分です。スタッツはですね、なんと40分待ちということで、外まで列ができてます。やばいですね、この時間帯で外まで列できてるとかちょっと考えられないですね。今現在スペースマウンテンやってないんですけれども、それでもね前がこれだけの人数です。すごい人ですね。ベビーカーの数もやばいです。うーわ見てくださいこれ、70分待ちです。アストロブラスターやば。いや今からねイーパレ始まるのに70分ですからね、はい、終わったら多分プラス15分と考えておきましょう。おそらく85分近く行くんではないでしょうか。はい、ソルトポップコーンの列です。このでっかい花壇をねぐるーっと回ってます。はい、超ぐるーっと回って最後尾がなんとここですね。はい、いやいやすごいですよこれ。もう買うだけでも何十分もかかると思います。もう一つのアトラクションみたいなですね。ニューファンタジーランドです。ここの街灯電気つきましたね。そしてめっちゃまだ工事中です。頑張ってます。ちょっとだけ電気ついてるので中見えますね。声はやめときましょうね。これはやっちゃいけない行為。まだイーパレスタートすらしてませんが、もうすでに座り身がずっと向こうですね、ニューファンタジーランドのエリア内に入っちゃってます。ものすごい人が待ってます。はい、プーさんのハニーハントです。今現在19時25分なのでイーパレがあと5分で始まるんですけれども、なんと65分待ちです。イーパレが終わったらねおそらく80分待ち近くなると思います。ちなみにね一昨日ディズニーランド来てるんですけれども、一昨日ね30分待ちでしたこの時間帯。ティポトルタです。すごい大行列、最後尾ここですね。ファンタジーランドです。めちゃくちゃ混んでます。すごい人です。まだ今からイーパレなのに。そしてスモアですね、もう外まで列ができてます。普段だったら軽くね10分ぐらいで入れるんですがこの時間帯、なんと今日は30分待ちでございます。超混んでます。30分待ちですね、やばいね。お、イーパレがそろそろ始まるかな。チョコドーナツの列です。ジョマジね、一応クリスマス今のところまだ解禁症ですけれども、すごい列ですよこれ。チョコドーナツもう軽くね土日より混んでます。めちゃんこ混んでる。ここ最後尾キャッスルカルーソルです。列が満員ですね。もうここに並べないので向こうまでぐるーっと回ってます。すごい列ですね。ちなみにこの辺からずっと並んでぐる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 って並んでようやく中入れます。ちなみに20分待ちです。混んでますね。はい、ダンボはねなんと45分待ちです。はい、すごい激混み。こちらハニーポップコーンですね。ハニーポップコーンもすごいですよ。もうこっから列がね4列ぐらいぐにゃぐにゃぐにゃってなってます。最後尾ここです。
もうイーパレも見れないですね。なんとここまで列が来てますからね。いや全然見れないです。立ち見の最後尾がここ。ちなみにこの前ね、あのジョマジがね、もうノーカットでもう最前から撮ったね、クリスマスバージョンのイーパレの動画ありますから、それまたね今度投稿しますね。今日はね無理です。もう全然フロートのね先っぽしか見えないです。イーパレやってるのでちょっと電気暗いんですけれども、はい、ピーターパンです。はい、なんとすごい列です。うわーやばいね。最後尾ここですね。45分待ちです。キャプテンクックスギャレーの前です。もう通り道がないです。すごい人、狭すぎる。ウエスタンランドのイーパレの最後尾がここです。ハングリービアレストランのもう目の前ですね。これはね想像以上ですね。正直この前の祝日より全然混んでるかもしれません。先ほどねプラス15分ぐらいかなと思ったんですけれども、これはねおそらく20分から25分ぐらい、おそらくイーパレが終わったらですね、もうアトラクションの待ち時間が増えるんじゃないでしょうか。すごい人ですよ。もうイーパレのフロートが遥か遠くです。ビッグサンダーマウンテンです。今現在の時間がですね、一応70分なんですよね。まあこの70分も相当すごいんですけども、今ねあれだけの人数がイーパレ見てますから、おそらくプラス20分から25分と考えるとですね、おそらく100分近くこの後行くと思われます。もうねこれ以上進めないので、あのホーンテッドマンションのねアトラクションの時間見れないんですけれども、今アプリで見たところね55分待ちでした。なのでこのフロートたちが通り過ぎたらおそらく、まあ、70分とか80分近く行くかと思われます。いつもだったらガラガラのですねアドベンチャーランドです。人しかいませんね。やばいですね。もう本当にまっすぐ歩けません。いやいや、もう一周にもうどんだけ時間かかったんだろう。普段だったらね15分でジョマジいつもねディズニーランド散歩してるんですけれども、いや今日はねはるかに時間かかりましたね。もう普通に歩いてるだけで1時間ぐらいかかったかと思います。わあ、ターキーレッグもやばいね。すごい列。ジャングルクルーズです。もういつもだったらねもう軽くそのまま乗り場まで行けちゃいますけれども、いや今日はすごいです。もうね急ラインがねこっちまで開放されてます。トイレの奥の方まで。そしてねもうここの看板よりねこっち側までもう人数来てますよ。すごいね。ちなみに待ち時間がちょっと確認できません。あの看板がここにあってるんですけど、もう周りにね人がいすぎてねもう確認ができないレベルです。ここがねスイスファミリーツリーハウスの入り口なんですが、横にですね長蛇の列があります。こちらチャイナボイジャーの列です。ここのねチャイナボイジャーの建物のねもう角っこまで来てますよ。角っこ、はい、ここ角っこね、はい、ここ最後尾。もうこっからずらーっと並んでます。もう人がいすぎて通路が狭い、はい、まだまだずらーっとね向こうまでね行ってますよ。これは1時間以上かかるでしょうね。はい、でここまで来てようやく帰ると。はい、まあ、まだ中で結構並びますけどね。カフェオーリンズの前ですね。ものすごい人です。あともうちょっとでカリブの海賊なんですけれども、もうねカリブもやばいですね。イーパレがあともうちょっとで終わるのでね、もう一気にドーンとね来ると思いますけれども、いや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 本当にすごいですね。今日はもう土日のレベル、むしろ土曜ですね普通に。はい、ということで東京ディズニーランド一周回ってきました。11月15日ですね、金曜日ということで、まあ、土平日なんですけれども、東京ディズニーシーがね貸し切りということで、まあ、アフターシックスパスポートの方がねもうみんなディズニーランドに来ましたから、いやーもう本当にすごかったですね。
もうね、軽く土曜日ぐらいのレベルですかね。しかも、普通にね、土曜日のお昼ぐらいのレベルだと思ってください。土曜のお昼のレベルが、今現在の19時半ぐらいのね、状態だったという感じですかね。いや、本当に一周回ってきましたけれども、正直疲れました。もうね、いつものね、4倍以上ね、時間かかりました、一周するのに。いや、本当にもう、一周回るだけで疲労困憊っていう感じですかね。はい。ちなみにね、今現在まだイーパレやってるのでね、その状態でアトラクションですから、いや、本当にね、めちゃくちゃ混んでました。はい。で、ちなみに明日がね、土曜日ということで、多分ね、イーパレ終わってもね、帰る方ほとんどいないと思います。ずっとね、夜までね、居続けているんじゃないかなと思いますので、この後さらにね、アトラクションの待ち時間、混むと思います。先ほどね、ジョマジが言った通りですね、おそらく20分から25分ぐらい、今日ね、動画で皆さんね、見ていただいたと思うんですけれども、それプラスね、20分ぐらいだとね、思って動画見てください。はい、本当にね、そのぐらいだと思いますから。はい、ということで、今日はですね、これで終わりにしたいと思います。もしこの動画面白いなと思いましたら、いいねボタン、コメント、チャンネル登録お願いいたします。それでは、終わりにしましょう。ジョマジでした。ありがとうございました。バイバイ。疲れた。帰りましょう。